こんにちは。ゆっくり霊夢です。こんにちは。ゆっくり魔理沙だぜ。霊夢はコンクリートと聞いて、何を思い浮かべる？コンクリート？そうね、建物とかダムとか、建設用に使う材料を思い浮かべるけど。普通はそうだけど、コンクリートと聞いておぞましく思う人もいるんだぜ。今回は、おぞましく感じる方のコンクリートを使った事件、女子高生コンクリート詰め殺人事件を紹介するぜ。コンクリート詰め、しかも被害者は女子高生なの？昭和の事件史に残る、史上最悪の少年犯罪事件なんだぜ。それではゆっくりしていってね。女子高生コンクリート詰め殺人事件、1988年昭和63年11月から1989年、平成元年1月の間に起きた事件なんだぜ。およそ2ヶ月間、連続殺人なの？いや、被害者は一人の女子高生だぜ。容疑はわいせつ、略取誘拐、監禁、強姦、暴行、殺人、遺体遺棄、と諸悪の全てを尽くしたような事件だぜ。それって、誘拐から遺体遺棄までの期間がとっても長い気がする。そうなんだぜ。故に史上最悪の残虐事件と言われているんだぜ。事件の始まりは、1988年11月25日20時頃埼玉県三郷市内のアルバイト先の工場から、自転車で帰宅途中の A さん当時17歳が、バイクに乗った MN 当時15歳に右腰を左足で思い切り蹴飛ばされ、転倒させ側溝へ落とすことから始まるんだな。いきなり背後から近づき蹴飛ばしたのね。避けることもできなかったのね。その通りだぜ。MN はそのまま通り過ぎ、近くで様子を伺っているぜ。様子を伺う？誰か仲間がいるの？ MN の行動は主犯格の MY 当時18歳の指示なんだぜ。 MY は転倒し速攻に落ちた A さんに優しく声をかけるんだな。そして MY は A さんを速攻から助け出し、あいつは頭がおかしい、さっき俺も脅された、危険だから俺が送っていくよと。 A さん逃げて、そいつ悪いやつだけど A さんは信用してしまうぜ。そして A に送ってもらうことにするんだぜ。しかし MY は現場の近くにあった倉庫へ A さんを連れ込み、俺は本当はさっきのやつの仲間だと、態度を一変させるぜ。さっきのやつはヤクザで、お前を狙っている、俺の言うことを聞けば命だけは助けてやる、セックスさせろと脅すんだぜ。 A さん、逃げて。 MY は散々 A さんを脅し、21時頃タクシーでホテルへ行き A さんを強姦したんだぜ。ひどすぎる。 MN はどうしているの？その頃 MN は自宅に戻っていたんだな。23時頃、 MY は MN の家に電話するんだぜ。MY は自慢げに狙っていた女を捕まえてセックスしたと W に伝えるんだ。他にも仲間がいるのね。MN の家には仲間の K と W がいたんだぜ。K は電話でその女を返さないでください、と MY に懇願するぜ。嫌な予感しかしない。MY と K は待ち合わせし、合流するぜ。自宅にいた MN と W は、MY と K に合流。そして A さんと4人が合流することになるんだぜ。4人の凶悪な男と1人の女子高生。考えたくもない場面。合流後、5人は0時頃公園に移動するんだ。MY と K は MN と X にヤクザの話で脅している。口裏を合わせろと命じるぜ。そして MY と K は他の3人から少し離れた場所で、今後どうするか話し合うんだな。すると K がさらっちゃいましょうよと MY に繰り返し進めるんだぜ。二つ目の犯罪の始まりなのね。K の話に他の3人も同意し、拉致監禁が始まるぜ。もともと MN の家は、公園の近く、東京都足立区綾瀬にあり、不良仲間の溜まり場だったこともあり、MN は自室を監禁場所にすることを承諾するぜ。事件の期間からして監禁は長期になるのね。この日は MN の父親が沖縄旅行で、家を留守にしていたそうなんだぜ。MN の家には母親と兄しかいなかったんだな。タイミングが悪すぎるよね。MN の部屋は2階の6畳間で、A さんはここで監禁されることになるんだぜ。4人で交代しながら監視し、監禁が始まって2日目の11月28日深夜、4人に加え、不良仲間の I と U が、MN の部屋に集まっていたぜ。6人、MY は、他の5人に臨館をするよう仕向けたんだ。5人は交代で覚醒剤を飲用し反狂乱になり、5人は代わる代わる抑え役逃走役になり A さんを強姦したんだぜ。A さんは抵抗したのだけれど、枕で口を塞がれ声を出すことができなかったそうだぜ。人間のすることじゃない。そんな中 MY は、A さんの陰毛を剃り、陰部にマッチで火をつけ療熟し喜んでいたぜ。11月30日21時頃、初めて MN の母親は A さんの顔を見ることになるんだな。お母さん、助けてあげないの？
MN の母親は早く返しなさいというだけだったそうだぜ。当初は A さんも逃げ出そうとしたり、自宅へ電話しようとしたがその度に見つかり、ひどい暴行を受けてしまうんだ。1週間後 MN の母親は帰らない A さんに、早く帰りなさいと言っただけなんだよな。帰りなさいじゃない、帰れないの。MY たちは A さんに自宅へ電話させ、家出しているから捜索願いを取り消してと、伝えさせるぜ。この電話は5日おきに3回させていて、A さんの親は家出しているものと信じてしまうぜ。そして悪の所業は昼夜を問わず繰り返されていくことになるんだぜ。12月のある日、A さんは見張り役の隙を見て、1階へ降り警察に電話するのだが、A さん頑張って、だけど運悪くすぐ横で寝ていた MY に気づかれ、電話を切らされてしまうぜ。警察が逆探知し MY が間違いですと答え、警察も気づくことができなかったんだな。あと少しで助かったかもしれないのに。このことで MY、MN、K は激怒し、さらに暴行はエスカレートしていくんだぜ。3人は拳で A さんの顔面を数回殴り、手足にライターの火を当て火傷を負わせたぜ。12月10日頃、A さんが家に帰りたいと懇願するが、長期間服装も変わらず、過ごしていることを親が怪しむと思った MY は、さらに A さんに暴行をし続けたんだ。止めようはないの、この悪魔たちを。MY たちはその後も別の仲間を MN の部屋へ呼び、悪魔の所業を尽くしたそうだぜ。MY たちは、A さんを全裸にし裸踊りをさせたり、G 行為を強要したり、A さんの顔にマジックで、髭を描いたり、陰部に鉄筋を挿入したり、肛門にガラス瓶や異物を挿入してもて遊ぶんだぜ。さらには、まだ続くの。シンナー吸引、ウィスキー、焼酎一気飲み、おさせ暴力と養殖を繰り返したぜ。12月中旬頃、MN と K は A さんが失禁した尿を踏んだと、A さんの顔面めがけ、原型をとどめないほど殴りつけたんだぜ。腫れ上がった A さんの顔を見て、二人は笑い喜んでいたそうだぜ。翌日二人は腫れ上がった A さんの顔を MY に見せ、MY は最初は驚いたが触発され、さらに顔面を殴打したんだぜ。狂ってる、こいつら狂ってるよ。さらに手足に油を垂らし火をつけ、火傷を負わせるんだ。この頃になると食事もろくに与えず、A さんは栄養失調と度重なる暴行で、衰弱しきっていくんだぜ。監禁当初は MN の兄が出前を取ったり、食事を与えていたが、徐々に量は減り、少量の牛乳やパン1枚の日もあったそうだぜ。A さんは衰弱しきり食欲もなくなり、火傷の後は化膿し始め異臭を放つようになっていったそうだ。この頃になると、終日横になりトイレに行く体力もなくなっていたんだぜ。年が明け1989年1月4日、MY は前夜から賭け麻雀で大敗しがついていたんだ。MY が W の家に行くと、偶然 MN と K も居合わせたんだぜ。また4人揃うのね。W の家でファミコンで遊んでいたが、麻雀の負けが頭にある MY は、A さんへの暴行で気を晴らそうと考えるぜ。もう言葉が出ないよ。久しぶりに A をいじめに行くか、MY の提案に動じる3人なんだ。先に MY、K、MN の3人が MN の家に着き、A さんに因縁をつけ暴行を始める。いつものように顔や背中へ殴る蹴るの暴行をし、MN が A さんの顔面にろうそくのろうを垂らし始めた。垂れたろうは A さんの顔を覆い尽くし、さらに両まぶたにろうそくを立て点火したんだぜ。犯人たちは面白がっていたが、A さんは全く反応しなくなったんだぜ。異常者すぎる。ここまで来ると人間のすることじゃないよな。止める人が出てきてこないのか？でも誰も止めないのよね。残念だが、その通りなんだよな。反応しない A さんを無理やり引き起こし、回し蹴りし倒れると引き起こすを、繰り返したんだ。A さんはもう自身を守る素振りもなく、されるがままになってしまったそうだぜ。ふとした時、A さんが倒れステレオにぶつかり、痙攣し始めたんだ。A さん、17歳、普通の高校生、何も悪いことしてないよね。主犯格の MY は、このままでは A さんが死ぬことを察したが、K と MN の暴行を、止めることはしなかったぜ。暴行は激化し、A さんは鼻血を出し、やけどの血海は破裂し、血が部屋中に吹き飛んだんだぜ。W は素手では、手が血で汚れると思い、手にビニール袋をかぶせ殴り続けたんだ。これを見ていた MY も W の真似をし、ビニール袋を手にはめ暴行し始めたそうだぜ。MY はボクシング練習機の鉄製脚部を持ち出し、1.7kg ある鉄球部分で A さんの、太ももを何度も殴り続けたんだぜ。犯人たちは交代で、鉄球で A さんを殴打し、そして太ももに揮発性の油を垂らし、また火をつけたんだぜ。最初は火を消す素振りを見せた A さんだったが、徐々に反応がなくなり、ぐったりと横たわってしまったそうだ。この日の暴行は8時から10時までの2時間にわたったんだ。もうやめて。同日22時頃、A さんは息を引き取ったそうだぜ。A さん、翌1月5日 MY、MN、K は MN の兄から、A さんの様子がおかしいと連絡を受けたんだ。
同日18時頃、4人は事件の発覚を恐れ、A さんの死体遺棄について話し合うんだぜ。犯人たちは A さんの死体を毛布に包み、大型カバンに入れガムテープで巻きつけ、MY はトラック、セメント、砂、ブロックを用意し、トラックで A さんの遺体と近くで拾った空のドラム缶を乗せ、MN の家に運んだんだぜ。MN の家の前でコンクリートを練り、ドラム缶に A さんの死体を入れ、コンクリートをドラム缶に流し込み、ブロックを入れゴミ袋とガムテープで固定したんだぜ。MY、MN、K の3人は A さんの死体が入ったドラム缶を、東京都江東区若洲の埋め立て地へ、トラックで運び、遺棄したんだ。遺棄した場所が埋め立て地だったこともあり、事件はすぐに明るみには出なかったぜ。1989年平成元年3月29日、埋め立て地で、女性の遺体が発見されるんだぜ。A さんなのね。遺体の発見により、警視庁綾瀬警察署と同署少年課は別件で逮捕していた。MY と MN の取り調べを開始するぜ。別件って他にも犯罪を犯していたのね。そうなんだぜ。犯罪は、12月に発生した婦女暴行、さらに別の婦女暴行、ひったくり20件以上なんだ。そういえば、A さんを襲った日も同じような行動をしていたそうね。そうだ、物色していたんだよな。悪魔たちの餌食になったのが、A さんなんだよな。少年鑑別所へ送られた MY と MN は、余罪について取り調べられるんだ。それだけの罪を犯していれば、他にもやっている可能性が高いよね。MY と MN は、足立区若洲の埋め立て地に A さんを遺棄したことを自供するんだぜ。警察は二人の供述通り現場を調べ、遺体を発見し、身元確認した結果、遺体が A さんであると断定するぜ。二人以外の共犯者、K、W、MN の兄も逮捕され聴取を受けるんだ。1989年4月20日、東京地方検察庁は、最初に逮捕した MY、MN、W、W は盗みなどで少年院収監中だったお刑事処分相当の意見書付きで、殺人、わいせつ目的誘拐、略取、逮捕、監禁、強姦、死体遺棄の各罪で東京家裁に送致。4月24日、MN の兄は殺人、死体遺棄の容疑で、監禁場所に出入りしてた他の2少年は、婦女暴行容疑で東京地検に書類送検されるぜ。この3人は最初に逮捕された4人に比べ、事件への関与が軽いとされ、在宅のまま任意での取り調べになるんだな。関与した奴らはみんな同罪よ。地獄へ落ちればいい。4月26日、最後に K が殺人、わいせつ目的誘拐など、5つの罪で身柄拘束されるぜ。5月18日、主犯の4被告少年たちは東京家裁の少年審判の結果、刑事処分が相当と、東京地検へ逆送致されることになるぜ。5月25日、東京地検は殺人、わいせつ目的略取誘拐、監禁逮捕、強姦等の罪状で主犯の4人を東京地裁に起訴したんだぜ。7月31日、東京地裁刑事第4部で初公判が始まるぜ。罪状認否で加害者側の弁護人たちは、MY の密室の故意による殺人は認めたんだが、他の3人の弁護人は殺意を否認し、傷害致死を主張したんだぜ。同じことをしてなんで傷害致死だなんて言えるの？検察側の意見としては、12月下旬から A さんの扱いに困り出した4人は、コンクリート詰めにして海に捨てる等と話し合っていた。MY はドラム缶の中に、A さんが好きなビデオや花束くらい入れよう、と提案していたそうなんだぜ。なぜビデオ？ A さんは長渕剛主演のテレビドラマトンボのファンで、バイトが終わったら家に帰り、トンボの最終回を見るのを楽しみにしていたのを MY が覚えていたんだぜ。A さんが最終回を見られなかったことを何度も悔しがっていたので、ビデオを入れようと言ったそうだぜ。MY たちが何もしなければ、A さんは楽しみにしていたドラマを見られたのよ。MY の提案に他の3人は、そんなことしたら足がついて犯人がバレる。ドラム缶はダメだと言ったと反論したと、主張したんだぜ。殺意はなかったと。ドラム缶に入れるか入れないかなんて、その頃には関係ない状態だったよね。そんな主張で殺人罪を免れようとしたのね。そうなんだよな。4人は他にも婦女暴行、総額220万円以上の店舗荒らし、ひったくりでも起訴されていて、初公判の閉廷と同時に被告人の一人が、気を失って倒れてしまうんだぜ。自分のしたことの罪に気づいたのかしら。こうして初公判は終了するぜ。9月4日、第2回公判が開かれたんだぜ。弁護側は3人の犯行の残虐性を認める一方、犯罪心理鑑定の実施を申請するんだぜ。気違い決定でしょう。これに対して裁判長は残る1人を含め、全員の心理鑑定実施を決めたんだぜ。
弁護側は、4人の複雑な家庭環境や学校でのいじめ、体罰があり、いじめる側だったに決まってる。集団的なヒステリー状態の中で犯行がエスカレートした、と主張したんだぜ。そして4人のうち2人は保護処分課裁への送致を求めたんだぜ。ありえない。9月21日、第3回公判。ここでは被告人刑に対する質問が行われたぜ。刑は MY が怖くて、自分たちは MY に従うしかなかった。自分たちは道具のように扱われた。リンチは、MY の独断だった従わざるを得なかった。と訴えたぜ。罪のすりつけね。翌年、1990年3月2日、第21回公判が開かれたぜ。鑑定人が心理鑑定結果を証人尋問で証言、MY には脳に軽微な障害があり、脳の機能は損なわれていたわけはないが、情緒面に発達の遅れが見られると証言したぜ。学校生活も情緒面の発達の遅れから、不適応と感じ、高校も中退し挫折感が高まり、同じような仲間が集まり、自己否定感を確かめ合うように、集団での暴力を振るうようになっていったと証言したんだぜ。そんなの理由にならない。4月23日、第23回公判では証拠調べと審理が終了するんだぜ。この日、A さんの父親の証言が要約され、犯人を今でも殺してやりたい、と読み上げられたんだぜ。お父さんの気持ち、痛いくらい伝わるよね。5月21日、論告求刑公判が行われたぜ。主犯 MY は無期懲役、K は懲役13年、MN と W は懲役5年以上10年以下の不定期刑を求刑したぜ。MN は実質での行為なのに、なぜ MY や K より求刑が軽いの？ MN は MY と K の指揮下にあったことが K の差に出ているんだよな。検察側は犯罪史上稀に見る重大凶悪な犯罪であり、残虐冷酷であり、人の仮面をかぶった鬼畜の所業であるともっと厳しい刑を求めたんだぜ。当然のことよね。軽すぎる。6月25、26日に弁護人側の最終弁論が行われたが、MY の両親は自宅を売却し5000万円を用意し、被害者家族が受け取ってくれたことや、K の両親が K 名義で被害弁償の積み立てを始めたこと、を追加弁論としたんだぜ。お金なんてどうでもいいことじゃない。お金で刑を軽くしてほしいってことなのね。7月20日、一審の判決が出るが、4人とも求刑より減刑されるんだぜ。MY、懲役17年求刑無期懲役、K、懲役5年以上10年以下求刑懲役13年。MN、懲役4年以上6年以下、W、懲役3年以上4年以下。MN、W はともに求刑懲役5年以上10年以下の不定期刑だぜ。刑が軽すぎない？どれだけのことをしたか理解してないの？その通りだよな。全員求刑より減刑されてるな。慰謝料支払い、恵まれない家庭環境、逮捕後の火災、少年鑑別所、弁護士他の人たちとの接触により、人間性に目覚め、罪の重さを認識し、自責の念を深めた、というのが減刑の理由だそうなんだぜ。軽くする意味がわからないよ。絶対反省してないと思う。そうなんだぜ、誰もがそう思うぜ。8月1日、検察側は東京高裁へ量刑不当で控訴するぜ。控訴理由としては、少年法の想定外にある特異な事件であるにもかかわらず、一審判決は少年保護に重きを置きすぎている、という理由なんだぜ。霊夢もそう思う。他にも、被害者側遺族より加害者側の家庭環境等に過度に重視している点、通常未必の殺意は確定的な殺意より犯情が軽いとされているが今回は犯情が重い、というのが検察側の意見だぜ。一審判決に対し東京地検に、刑が軽すぎると抗議の電話が殺到したそうだぜ。これに対し弁護側は、裁判の長期化や重刑化は、少年たちの反省を汲んでいない、と反論するぜ。K と MN は8月2日、検察側に対抗する形で控訴するんだけど、MY と W は被害者遺族の感情を考慮し控訴を断念したんだぜ。翌、1991年3月21日、東京高裁で控訴審初公判が開かれるぜ。検察側は、非公正の根深さから一審判決は寛大すぎる。そして被告人4人全員が積極的に犯行に関与していると訴えたんだぜ。MY の弁護人は強制は不可能という見解は少年法の健全育成理念への挑戦だと訴え、第一審の量刑は正当だと主張したんだぜ。他の3人の弁護人は検察側の少年法の解釈は誤っており明らかに不当と訴えたぜ。7月12日、控訴審判決では、MY、MN、W の量刑は軽すぎるとし、主犯格 MY は懲役20年、MN は懲役5年以上9年以下の不定期刑、W も懲役5年以上9年以下の不定期刑としたんだぜ。控訴審判決に対し W だけが上告し、他の3人は上告せず控訴審判決が確定したんだぜ。W はどこまでずうずうしいの？翌、1992年7月18日、最高裁は控訴審判決を支持し W の上告を棄却したんだぜ。
やっと刑が確定したのね。一番重くて懲役20年なのね。軽い気がする。これが犯罪史上稀に見る残虐極まりない事件の全貌なんだぜ。絶対に忘れてはいけない事件ね。4人についてはネット上でも、その後の4人はどうしているか、常に監視されているような状態なんだぜ。出所後4人とも、再犯を犯し反省している感はないんだぜ。弁護側の更生という言葉はどこへ行ってしまったのか。思っていた通りね。今後も4人は日本中から監視され、生きていくんだぜ。こんな事件は二度と起きてほしくないんだぜ。ということで今回の動画は以上だぜ。この動画が面白かったらチャンネル登録とグッドボタンをポチッとしてくれたらとっても嬉しいぜ。よろしくお願いいたします。最後までご視聴ありがとうございました。